サンデー漫画クラブのお時間です。この番組は毎回一つの漫画を取り上げ、ああでもないこうでもないとおしゃべりしながら、その作品の魅力を掘り下げていく番組です。お送りするのは海外漫画の翻訳をしている原と、ウェブトゥーンの編集をしている林と、デザイナーの多田と、元司書の美咲です。はい、今回はゲストが来てくださっております。前にも何度か出演してくださっている江川さんですね。江川さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ゲスト会だ。江川さんは今回3回目の出演ということで、夏目久之助先生に続く最多出演。そんな方向性での測られ方あるんですか。ちょっとかなりちょっとハードルがちょっとびっくりしましたね。その並びになることあるんだってなりました。ちょっとよろしくお願いいたします。ちょっと、はい、過去に江川さんが参加してくれた回とかリンクを貼っときたいなと思うんでね、よかったら聞いていただけたらと思うんですけれども。過去にはですね、第74回で草野よしみさんの愚者の皮という作品をご紹介、いただきまして、第108回で森本隆さんのなにわ虎絵本ですね、こういった作品を紹介してくださいました。はい、久しぶりに、お越しいただきましたが、最近いかがですか。あ、そうですね、はじめまして、大阪人の江川ですって感じなんですけど、もうこの言い方がもうすでに大阪ですよね。なるほどね。最近はちょっと大阪の方に基本的に住んでいて、はい、まあそうですね、大阪をエンジョイしつつ生きております。そうですね、空気吸ったり吐いたりとかして、血液を巡らせたりとかして生きてますね。ちょっと最近はそんな感じでございます。はい、大阪の方ではそうですね、2月ぐらいに梅が咲きましてみたいな、どこでも咲くだろうみたいな、梅見たりとかして、今日は東京の方に来ておりますみたいな感じで。なるほど、はい、よろしくお願いいたします。わかりました、はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、ということで今回ですね、江川さんを加えて5人で、お話をしていただきたいと思います。はい、今回は原のおすすめ作品ということで、前にも一度取り上げたことがあるスケラッコさんのここは鴨川ゲーム制作場を取り上げたいと思います。前に取り上げたのが、第1巻が出た、時で、サンデー漫画クラブの第106回かな。でこれ第何回なのかちょっとよく分かってないけど、170回ぐらいだと思うんでね、もうだいぶ前ということになりますね。2年前ぐらいですね。あ、そんな前。そうです、ね、だってこれ巻末で2巻は2024年ぐらいなので、全くそう、超未来みたいな。って言ってたら出てた。そう。あれワープしたんか。やばい。時間が早くなって。時間って残酷って。ああ。でも面白さだけは変わらなかったっていう、すごく信頼できるものですね。はい。まあ、ちょっと概要について触れておくと、この作品は漫画ライフオリジナル竹書房ですね。くしくも1個前のね、マイチングマッチ、漫画道も竹書房でしたけれども、ちょっと雑誌は違いますけどね。はい。漫画ライフオリジナル竹書房ですね。ここで、2021年8月から2024年1月まで連載されました。で、第1巻が2022年の10月31日ね、まあ、2年は経ってないけど1年半とかそれぐらい経ってるってことだね、そのタイミングで出て、で今回第2巻が2024年の3月2日に発売されましたね。はい、ということになっております。で、作品のあらすじなんですけれども、タイトルに鴨川とある通り、物語の舞台は京都でございますね。うん、主人公の陽、陽ちゃんが、まあ、美大出た後に、会社勤めをするけれども、うまくいかず、1年で辞めてぼんやりと、まあ、過ごしているわけです。で、そんなある日、陽の祖母が、グループホームに入居することになって、母親からの依頼で陽が祖母の家に住むことになったわけですね。で、祖母の家を訪れて、自分が子供の頃に描いた鬼の絵を、まあ陽は見つけるわけです。で、すると突然ですね、その絵を見てゲームを作りたいっていうね、そういう気持ちに取り憑かれてしまうわけですね。で、そのおばあちゃんのところの近所に、フリーのプログラマーをしている、いとこのキクっていうね、人がいまして、キクくんね。で、彼に電話をして、一緒にゲームを作ろうと、まあ、こういうふうに誘うことになるわけです。で、キクが仲間を募ると、キクの妻の友人でプログラマーをしているかなでさん、それからかなでの、飲み友達でデザインやイラストの仕事をしつつ、美大で講師をしている蓬莱くん、そういった二人も仲間に加わることになると。
ということですね。で、さらに様々な人を巻き込みながらゲーム制作は少しずつ進んでいくっていうね、まあ、こういうような、お話になります。はい、で、じゃあ皆さんの、ご意見をちょっと聞いていきたいなと思うんですけれども、美咲さんはいかがですか。はい、はい、前作からの続きでこれで完結なんですよ、ね、で、よかったよかった、めでたしめでたし、ドット払いみたいな、っていう気持ちで読めました、うんうん、ただ私途中のところのなんていうか雰囲気ちょっと変わったなと思う、雰囲気ちょっと変わったな、うん、っていうのも思っていて、うん、なんか受け止め方の問題だと、私の受け止め方の問題だと思うんですけど、印象的だったのが、うん、蓬莱くんが、うん、指導してる生徒のところの卒業展示に行くところが、うん、なんて言うんだろう、生徒さんが男性同士の恋愛ものが好きで、それを作品として発表しててっていうところの、うんうん、その一連の流れ、そこの前からその後までの、その蓬莱くんの、その生きていく上でのこう暮らしの中で感じることみたいなのが、結構なんて言うんだろうな、うん、この作品のわちゃわちゃの中にある、うん、ふっと入ってくる、うん、なんだろう、人の気持ちの受け止められ方みたいなのを、うん、そこが割とパッてフューチャーしてる気がしました、うん、で、私自身もこの蓬莱くんの、その今回はこの蓬莱くんのところで割とおーって思ったんですけど、その、うん、当事者じゃない人がどう受け止めて、うん、当事者がどう受け止めるかみたいなところに興味があるので余計そう思ったのかも知れないです。そこ印象、私は印象的でした。そうかそうか。第1巻ではその当事者の気持ちみたいなところ描かれてはいたけど、うん、その当事者の気持ちを第三者がどう捉えるかっていうのは確かに、うん、あんまそういうのはなかったかもしれないね、うん、確かにそれはそうかもしれない。確かに具体性も上がりましたし、うんね、なんかこの当事者じゃない人がこのっていうのはなんか確かに私も言われてみればなんか流れ変わったっていうよりなんかこうなんかラリーが別のなんかステージ入ったなみたいな、うん、多分1巻の時は結構これってこういうことかなみたいな感じで、なんかちょっとラベリングとかもないしみたいな感じで、こういうことだと思うみたいな感じで話してたことが結構具体的に書かれてるなっていう風に2巻になったら思うようになって、特に蓬莱くんのあたりとかはすごくはっきり書かれてるなっていう風に個人的に思ったんで、なんかね、その学生さんが書いてる漫画面白そうだったよね、設定がね、魚さばいてたら男が出てくる、新感覚の板前BL、そのあたりも、漫画作るとっても大変だなと思ったのが、作中のいいなって思ったものは良いっぽく、それこそゲームとかも、あ、確かに面白くなったっぽいとか、あ、これはそのとってもヒットしたお鍋のゲーム自分もなんか面白そうだよね、うん、みたいな感じの、うん、より面白いものになったっていうのを作中で見せなきゃいけない、その説得力みたいなのを見せなきゃいけない、大変だって思いながらもちょっと見ましたね、うん、第2巻でね、新しい第2作の鍋ゲームって、はい、ぜひお楽しみあれっていう感じですけども、はい、あと絵としては私印象的だったのが、コミックスでいうと2巻の81ページなんですけど、うん、急に、うんイメージ的なのがポコって出てきてちょっと不思議な気持ちになった、 あれですね、主人公がある人を気になってるっていう時の表現ですよね、これは恋なのかみたいな、でそこまであんまりイメージのシーンってあ、まあでもないわけじゃないのかっていう感じだったんですけど、そこがすごくなんかシンボリックな感じがして、え、面白いって思って読みました。ピンク髪のあんちゃんですよね。あ、そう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 、あ、確かにこのなんか伊藤潤二先生みたいな、俺もそれもなんかこれすごく面白いですよね。そうそう、でもこの方なんか結構私はようちゃんに感情移入しながら見てるんですけど、なんかこのああなんかわーってなってわーってなってバーなってるっていう、この言い方自体がもうバーってすごいじゃないですか。伝わってない、なんかバーってなるみたいな感じを見てると、ああなんかわかるってなるし、これこの人が好きとかじゃないんだけど、わかんなくてこのなんかこう頭の上にいっぱいいっぱい、ぜひ首気球をググっていただきたいんですけど、なんかググってこう頭の上にひっついててそれに引っ張られてるみたいなのがすごくわかるから、これ確かに言われてみるとすごい面白い、これを絵で描けるからすごいですよね、スケラボ先生って思いましたな。共感覚的表現だった。てかもうこれになんかもう磁石みたいにギャンってなって、もうなんか手元も離れるみたいな時があって、でもなんか
その後降って、うん、消えますよね、パチッて消えるじゃないですか、なんか、うん、このなんか、うん、ギャッてなるのに、うん、みたいな、プッて離れるみたいな、なんか、うん、謎の瞬間みたいなのがあるのが、うん、こういう絵の描き方で確かになんかシンボリックというかなんか、うん、すごくわかりやすく、なんとか描かれてるの、確かに言われてみればすごい表現だなって思いますね。すごい表現しかないんで、すごいってなってるんで。だから一応説明すると、一巻でも、ヨウちゃんは ADHD 傾向、結構あるのかなみたいなニュアンスはかなり、すでにもう表現されてたんだけど、そうですね。二巻はまた、なんかこんなんのも、このパターンもあるんか、みたいな。あ、でもそのパターンも知ってるよ。沢北くんだから今。ごめんなさい、スラムダンクの話です。このパターンも知ってる。スラダンク入ってきた。ごめんなさい、みたいな感じで今脱線するみたいな。感じもヨウちゃんに対してすごく個人的にはなんか感情移入するこの、分かるぞ、そうですね、冒頭でいきなり、うん、アワースペースだよねってこのいきなり言い出して、ま、周りがえってなってるみたいな、うん、このあアワースペースみたいな、あアワースペースのことねみたいな感じで、うん、なんか周りがってなってるのに、なんかマイペースに対してアワーペースじゃなかった、確かそうですね、うん、みたいな感じでなんかこういきなり思ったことをふっていっちゃうみたいな感じ、すごくようちゃん、うんうん、分かるよってなってますね。でもさ、はい、結局最後あの作品の中で ADHD みたいな言葉は使われなかったよね。そうですね、使われなかったです、うんうんうん、まあ、ただそうだよねっていう表現はされてますよね、そうですね、そうとしか思えないよね、うんうんうん、でまあこれは前回も多分前回の回でも言ったと思うんですけど、やっぱりその本人がすごく困ってて、今ってその周囲の方たちがすごくあの理解のある方があの揃ってるんで大丈夫なんですけど、やっぱり本人がすごく困るってなった時にやっぱり受診して診断名をいただくのが一番いいっていうふうに思うので、この作品だとすごくこういった形でようちゃんを受け止めてくれる人たちがいるので、そうですね、多分今回は名前をこれを出さなかったっていうところがあるのかなっていうイメージがありますね、うん、はい、はい、そんなところ、はい、ごめんなさい、完全にもうボールを奪ってボールを奪ってドリブルしまくってうわーって一人でダーンって相手の血自分のゴール、そうそうそう、下手したらサッカーゴールにゴールしてるから、俺サッカーの話してんのかと思ったら今何バスケの話、あ、ドリブルしまくってでも結果最終的になんかもうボーンってやって、あ、そうそう、バスケガチ時代が一人いますね、あ、そうなんですね、あら、もうはい、ありがとうございます。はい、はい、林さんどうでした？はい、いや、やっぱ好きやなと思いましたね。あとゲーム完成してよかったね。本当によかった、本当によかった。だいぶ怪しかったもんね。そうで、一巻でこの世はメンバーいるじゃないですか。うん、意外とみんなままならない何かを考えたりするんですよ。婚約者がどっか行っちゃいそうとか。あ、もう結婚してたんじゃなかったっけ？そう、ただ、ね、浮気して、そうそうそう。まあちょっと別にね。うん、とか会社でちょっとなんかあんまり居心地よくないとか、あとはそのパートナーと結婚できないとか、なんかみんななんかままならなさを、なんか、それぞれね、そう、解決はしないんですよ、最終巻になっても。でもなんかそこはそれとして、そこも抱えながら、本当余力を持って、こう、みんなで集まってゲーム作るみたいな。どっかでね、持ち寄ってね。なんかうやむやにするとはまた違った、なんか良さ。がすごくあるなと思いました。そうですね、うん、この余力持ち合う感が、でもその余力で作った何かがちょっとみんなを楽にしてくれるみたいなね、のがね、なんかとってもいい話だなと思いました。あとは何やろな、やっぱなんかやっぱ京都味、適度な京都味を摂取できて、やっぱそこがこの作品の良さだし、やっぱスケラッコさんに求めてしまうものはちゃんとこう、食べれて、おいちーってなりました。そうですね。これで言うと、どこに京都味、もう冒頭に揚げ八つ橋出てくるみたいな。で、しかも、揚げ八つ橋ってやんのみんな。いや、やらないですよ。やらないですけど、もう短すぎるから逆にアレンジしてみようみたいなとか、多分そこは別にやらないんですけど、ちょっと、これは多分スケラッコさんの面白みだとは思うんですけど、確か、東尋坊に行こうとして、うん、確か京都線か、あ、ありますね。東尋坊に、うん、多分行きたくて、ね、福井に行こう。うん、もうそもそも、うん、やっぱ京都って福井側に近いから、うん、ちょっとした小旅行で多分行けるんですよ。うん、で、行けなくて、うん、もう行こうと思ったの行けなかったから、逆に八つ橋買ってみたみたいなのも面白いなみたいな、なんかこの、なんて言ったらいいんでしょう。なんか、この地元のお土産逆に買わないよね説あるんで、逆に買ってみたを、あ、じゃあもうあげちゃおうみたいなので、うん、今これ見てと思ったんですけど、サンダーバード運休のお知らせって言ってますね、みたいな。なんかこの、で、サンダーバード乗ったらすぐピュンって、その、行けるんで、福井とかの方に。そうですね、小旅行にならず。マスカー的なやつですね。うん、小田急のやつですね。ピ
って、そして今、私、紙のコミックスで買ったんですけど、電子カラーなんですね、うん、このページ。そうですね。一巻もそうだったけど、一巻も、カラーもすごい綺麗で、ね、関東なのかな、今回のね、うんうん。そうですね、関東カラーで美しい。そうそう、なんかね、前回、話したけど、やっぱ表紙のカバーの感じもさ、うん、なんか電子と紙とで雰囲気が違ってさ、うん、ちょっとこっちの方が紙のね、都合で。やっぱ特色の良さが出てますね。ああ、確かに。で、ね。シアンとマゼンタって感じの。そうだね。ぜひ今回このなんかこう一巻二巻美しいよね。うん、このブルーとピンクみたいなね。あ、ね、あ思ったんですけど横スクロール、うん、構図かこれ、うん。そうだね。横スクロール、ま、並べると横スクロール構図になってるんですね。うん、全然気づかなかった。そういう感じに見えますね。確かに、ね、ゲーム味がある。うんね、並べて楽しい。確かに。もうちょっと物として素敵だなって。そうですね。確かに確かに。本屋さんぜひ平置きで。あ、じゃあ確かに。確かに平置きでおすすめです、うん。で、電子で読んでたんですけど、やっぱり現物が欲しいってなってちょっと買いに行きましたね、私も。はい。うんまあ、あと、京都のいいところって、なんかみんな、その京都市内ってどこにいても歩いて行けるんですよ、ね。はいはいはい。割と。確かに。コンパクトってそうそうなので、うん、なんかこう家にみんななんだかんだ来るっていう意味があなんだろうなそっか京都っぽく感じたなんていうの、うん、漫画表現として集まるって絶対舞台が東京の作品でもなんかあると思うんですよ、はいはい、絵として、うんうん、でもなんかよりリアリティを勝手に感じましたねああそっかそっか飯も食ってついでに最後の 20% ぐらい話するみたいな開発の話するみたいな、あっでもそっかうん、あごめんなさいはいちょっと奪ってドリブルしそうになったいやいやいやボール奪ってっはいどうも京都の話をどうぞごめんなさいやりづらそうすごいパス来ちゃったいやなんかすいませんねあの大した話じゃないんですけど、はい、またそのなんかなんだろうさっきの残った力を持ち寄ってがあるから 100% あって、うん、あの冒頭からこの仕様の話するゲームの話するって感じじゃないのがいい。うんうん、ああ、なるほどね。まあ確かに。以上です。失礼いたしました。あの、ボールを奪って。でも、まあ、ようちゃんの家は、実際、おばあちゃんが、あの、ホームに入って、うんうん、そう、借りてるってこともあって、あの、周りの中でも、ぐっと町屋っぽいところだった、ね。うん、あ、そう、うん、で、そこに集まって、合宿すっか、って言って、なんかみんな飲み食い、タコパとかしながらですね。じゃあ、ちょっと打ち合わせするみたいな感じ。うんうんうん、面白さはあるよね。うんまあ、今回、おばあちゃんの話も出てきますよね。うんうん、おばあちゃんな。ねえ、うん、あの、すべてが本当ハッピーってわけではなくて、ね、もうちょっとある種の引っかかりみたいなものを抱えつつね、でも、とはいえ生きていかなきゃいけないわけですから、うんうん、そういう感じもありますよね。うんうん、なんかおばあちゃんに関しては、やっぱ絵としての表現として、ね、なんか、あっおばあちゃん、ちょっと進んでるっていう感じも結構見て、ここにあらずなおばあちゃんがね。ちょっと見てショックだった。いやー、で、私、お母さんはやっぱりもう、おばあちゃんのお世話ずっと毎日してるから受け止め方がもう違うのが、なんか見たことあるなこの感じみたいなあるねっていう、でお世話してる人のねちょっと疲れた感じとかね、そういうのもやっぱり細かく描写されてますよね。うん、いやだから全然世界は結構ハードモードなんですよね。うん、そこはもう全然変わってないっていう、そうだね、まあ、だからこそそのコミュニティというかね、その居場所があの特別な何かだっていう感じがしますよね。はい、そんなとこですか。うん、はい、多田さんどうでした。ああ面白かったっす。あの1巻も面白かったけど、うん、あの2巻もまた面白いなと思って読みました。うん、そうですね、まあ、みんなもいいそれぞれいいキャラではあるんですけどうん、例えばさっきその美咲さんで言ったその蓬莱くん、はいはい、まあ、彼もなかなかいいキャラですけど、この横スクロールでいうとここの生活したなんてつまずくポイントっていうのをゲーム的に表すところが、ね、あのそのなんていうのつまずくポイントが多くなってるっていう、かなりクソゲーみたいな状態が全部死ぬやんみたいな確かに死にやすいなこのステージ穴に落ちてばっかり、このスーパーマリオメーカーで作って相当性格悪いなみたいなステージがあるみたいな感じとかは、まあ、やっぱりゲームを作ってる人のこうまいこう落とし込みの仕方みたいな。でもちょっとそのやっぱなんていうの、この率先の話とかした時もドキッとするっていうか、うん、その当の本人でない人がある種のその同性愛の方を語るっていうところで、うんうん、やっぱなんていうんですかね、下手するとこれはあのやばいことが起きることもある展開なわけじゃないですか、うんうん、そのなんていうの当人に対してなんていうんですかね、
あの宝来さんのことをどこまでこの人が知ってるか分かんないですけど、うん、ちょっとなんて突っ込んで言い過ぎちゃってみたいな、うん、逆にそれがすごく傷つけるみたいな展開とかもあるのも、うん、なんか宝来くんは宝来くんでそれぞれちょっと歩み寄って、うん、いい折衷案になっていくみたいな感じの、うん、なんていうかね、ハードモードの世界の中でそれぞれなんか相手に対する理解を、うん、それぞれ歩み寄ってこうバランスを取るっていうか、結構この鴨川ゲーム制作所って言ってゲームが中心なんだけど、うんうん、ゲーム自体はなんて何作ってるのか割とぼんやりな、ね、ところはあるんだけど、うん、なんですかね、人の気持ちを媒介する、うん、システムとして働いてるっていうの、うんうん、ゲームを作ること自体 が、うん、なんかやりづらいとか、うん、こういうものを伝えたいなっていうふわっとしたところを、うん、なんて ゲームっていう、うん、共通なんていう感覚と共通体験によって、うんうん、なんていうかあのそれぞれ違ってたりとかずれてる部分とか伝わらない部分を持ち寄ってなんかこう媒介させるシステムとしてゲームっていうのが登場してくるっていうのはすごくうまいあの作りだなと思いながら読んでましたね、うんうん、まあ、そもそもなんかさ、うん、あのようちゃんは思いつきで超ゲーム作りたいってなって、うん、それ以外の人たちそんなにゲームめっちゃ作りたいわけじゃない人たちだよね。確かに、だからそこも面白いんじゃないかなって、でそこになんか一人あのゲームすごい好きなペンペンあのが出てきて、ちょっとだから監修っぽくなってくるみたいな、だから今までだいぶふわふわだったやつをさすがにふわふわすぎんだよ、うん、そうですね、今なんかごめんなさい、ボールを奪います、どうぞどうぞ、はい、奪うんですけど、わかりました、うわっドリブルしますみたいな感じですけど、私はすごく思うんですけど、ようん、ちゃんとそのペンペンさん2人でゲーム作りすると絶対この関係ぶっ壊れるんですよ。ああそうでしょう、やばいっしょ、もうようちゃんは塩塩になるしみたいな、でも他の人たちがいて、うん、なんかこのバランス取ってくれてるから、ようちゃんとペンペンさんでしたっけ、うん、がこの2人ともイライラしないみたいな、うん、ただペンペンさんすごく能力高くて、うん、なんかなんでみんなできないんだろうこれとか、なんでわかんねえんだとか、うん、ズバッて言うけど、この、うん、ズバって言うと正しいことなんだけど、うん、なんかこの人に伝わらない時ってあって、うんうん で多分ペンペンさんそれで結構なんか、うん、なんでなんか俺の言ってること伝わらないんだろうなみたいな気持ちで多分なってるし、うん、逆にようちゃんは、うん、やりたいやりたいって思うけど、うん、やりたいやりたいを持続させるためのいろんなことがなんかやりたいことがでかすぎて、うん、なんかでも賃貸解約できないとかそういう困りごとが、そうですね、足りてない部分がいろいろある、なんかいろいろあって、うん、なんかこの2巻の冒頭とかになんかこの何でしたっけ、会社で勤めてる時の、うん、あ結構ね、日報が出せないとか、うん、ありましたね、本当にそうなんですと思って、うん、この日報、うん、何でしたっけ書いてあるんですけど、うん、もう周りの確認取らずに作業ガンガン進めてましたとか、でも、うん、なんかやりたいくないことは全然全くできなくて、日報出さなかったり、人事部からのメール全然返信しなかったりとか、それはダメだ。言って、なんかこの、ここが多分できなくて、会社っていうところで、なんか、うまく、ようちゃん機能してなかったんだなってすごく思ったんで、で、まあ、やっぱり、ペンペンさんと、ようちゃんだけで、ゲーム多分好きとか作りたいみたいなのが一緒だとしても、この二人だけだったら、絶対もう、惑星衝突みたいな。ドカーン！私は、結構そもそも危ないぞって思ってますね、うん、ペンペンさんが入ることで、ああなるほど、ああ結構、うん、スポットでいいんじゃない、ペンペンさんスポットで、ね、多分そこも今後絶対なんかね、なんかスポットでになると思う、わあって、まあペンペンさんっていうのはあのようちゃんが働いてバイトしてるうどん屋さんの、うんうん、あのおばあちゃんの孫さんで、あ、そうそうですね、まあちょっとなんていうかね、外部とのあのなんて接触に対して難ありというか、ちょっと引きこもり気味で、うんうん、彼は彼でやっぱいろいろとね、いろいろあって生きづらさを抱えてそう、うん、ですごくそのある意味ではそのゲームの出来の良さとか、うん、要するにシビアさをかけるこの仲良しグループ、ピリッとした、ピリッとしたやつ、スパイスをここつまんないっすとか、うん、これでいいんすかエンディングとか、つまん正論なんですよ、ね、いうことはバッチリ正論なんだけど、うん、
あの逆に言えばそのなんていうのかな、自分のことをすごくジャッジされる社会みたいに対して恐れている人物でもあるっていう部分がすごく書かれていて、まあそこはすごくフェアだなって。最後までこのペンペンさんの顔が描かれないのもちょっといいなと思って、確かに、うん、そうですね。でそこでちょっとそのちょっと外出るだけでもなんかもう脱毛広告だらけで、なんていうかもうなんていうかあらゆるところで俺を脱毛しようとするみたいなさ、なんていうか、うん、なんかそういう外見に対するすごいコンプレックスをジャッジされることに対する恐怖に対して外に出れない人なんだけど、それはそれで能力はすごくあるっていう人で、まあでもさ、だからゲーム好きで、うん、ゲームのなんかレビューみたいなのも多分ネット上でやったりとか、うん、そういう仲間いるっぽい、うん、でもそこのある意味、うん、なんつったらいいんだろうな、守られた空間でずっと生きてた彼も外側に出てね、うん、彼らに対してなんかこう、うん、コミュニケーションすることで、なんかこうほら自分が言ったことをやってくれるみたいな、うん、あ、やってくれるんだみたいななんかそういう双方向的なやり取りが発生してるところとかは ね、これはすごいいいなと思った。で実際会ったところで、あ、今自分もジャッジしてたなみたいな、そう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 、気がつくとかね。そう、本当そうだよね。やっぱ外部を持つことはめっちゃ重要だよね。うん、そういうところはすごくいいなと。で、うん、あとあのみんなが気になってた菊ちゃん問題ね。はいはい。そうね。菊ちゃん問題は今回なんかまあなんていうか新しい展開を迎えるわけですけども、うん、まあその展開に対してそのいろんなね、あの考え方とか、あとあのサウンドコンポーザーのね、うん、あの、うん、ママ、子育て中のお母さん、ね、あれもね、こうしみる話でしたけど、サイちゃんか、そうそうそう、サイちゃんね、サイちゃんの旦那さんね、別れた旦那さんが登場してっていう、ちょっと二人が結婚した後の関係が変わってしまってみたいなさ、うん、あーっていう、なんかいろいろね思うところがある話ではありましたけれども、でもまあ、うんうん、なんていうのかな、あ、菊ちゃん、うん、実は菊ちゃんすげえ天才プログラマーなんじゃねえか実際お金持ちとかっていう話一巻とかでもそれフリーでやれてますしね、だから天才なんじゃねえの、これだけなんていうの、あのいろんな方向になんていうのかな、あの八方にこう好き勝手動いてるプロなんていうの、うんうん、プロジェクトをプログラムでまとめ上げてですねかなり多分頑張ってやってるじゃないですか、彼の仕事で。金名詞だよ。あれ、菊ちゃん東京行っちゃったらこのプロジェクトゲーム制作じゃダメになっちゃうんじゃないみたいな。きっと、菊ちゃんだったらこう、ね、遠隔地からでも絶対できるかな。でもそれがどうなるか分からないけど、こうね、なんとかなっていくんじゃないかな。っていう、まあね、この後のゲーム制作上のね、第3作品にも幸あると思いながら。そうだな。それぞれのキャラをこう掘り下げる部分が増えてるんで、あの、読む部分、面白く読める部分はそれぞれ増えてるし、うん、それぞれ人がこうなんていうのか感情移入できるポイントもすごく増えた2巻じゃないかなと思いながら読みましたね。はい。結構いいなと思うのが、だから各キャラ掘り下げつつ、うん、そんなに説明しないというか、うん、なんか、うん、なんだろうな、距離感近すぎない感じっていうのがなんか、うんうん、それはありますね。おしゃれだなって思う。この漫画おしゃれだなって。うんでもなんかこう、なんだろう、悪い意味で漂白してるとか、その、なんだろう、脱色してるみたいなのをすごく感じなくて、全然。そうですね。そこがちゃんと、ピースとして存在してるのをしてるから、すごく大事。全員ステレオタイプから、ちゃんとずれてる感じはする。うん。だから、その、普通ってないよ、みたいな。シンプルに。いっぱいなんか定規持ってきたみたいな。このいろんな尺度でみんな生きてるよ、みたいなところを、このさっと明示されてて、それ全部説明してたら多分このボリュームで収まらない話なので、なんかこうみんないろんな定規で生きてるよみたいな、私はセンチメートルだけどこの人インチで生きてるよとか、なんかキロで測ってる人いるとか、なんか東京ドームで測ってる人もいるよとか、いっぱいそれだけ定規をいっぱい持ってきて、で定規ってめっちゃあるから、つまりなんか測り方違う可能性あるよみたいなことを明示してくれてるからすごくいいなって思うんですよ、ね、そうですね。ちょっとタイプキャストになってないっていうか、だからその、なんつうの、それぞれのキャラもいるけども、この人ゲイですとか、この人 ADHD ですっていうタイプにギュッとこう押し込めた瞬間にもう、それだけを演じることになっちゃったりとかするけど、そういうことさせてないのはいいなと。あとね、あの主人公のようちゃん、だってそのかつて あのすごい気になってたあの女の子の話とか、結構なんかそれぞれにこうなんていうの、違うパーソナリティがこう散りばめられてるっていう感じがまた2巻目読んで、あ、
そっちにもこう話がこう広がっていくのねっていうところが面白かったですね。はい、ありがとうございます。江川さん、お待たせしました。いや、もうすみません、なんか私もうずっと言いたいこと言った、言いたいことめちゃくちゃ言いまくったな。もうすぐにだいぶポイント入れてる感じしますけど、私はもうボボボボって勝手にボール奪ってなんかトライアスロン始めてみたいな、あの福井の海に飛び出すみたいな感じになっちゃうんで、ちょっと良かった点、逆に全部良かったなってなって毎回絞れなくて、これ結構メモ取りながら、うん、なんか一個も一個いいとこしかないなみたいな感じで読んでたんで、うん、なんかこの、うん、なんかポイント絞って言えないんですけど、うん、そうですね、絵的な良さを逆に言おうかなと思っていて、電子書籍だと個人的にこれ紙、あのまず電子で読んでて、うん、でやっぱり紙でも読みたいってなって買ったんですけど、はい、紙媒体だとちょっとあのですね、絶対もうパラパラパラってめくって絶対わかるので、ページ数逆に言わなくてもいいかなと思うんですけど、うんうん、その、うん、蓬莱くんっていうゲイの、はいはいはい、彼、彼と、うんうん、まあ、あのパートナーの方が、うんうん、これは五山の送り火ですね、五山、うん、はいはい、の送り火を見に行きましたっていう、はいはい、時の見開きが真っ黒なんですよね。なんか紙の方が真っ黒ってこと？うん、でだし、なんかやっぱりこの、うん、こうやってコミックスで読むと、なんかやっぱりスケラッコ先生って全部あの余白、あの立ち切りいっぱいに絵を描かないことが多いので、インパクトすごく大きかったんですよね。余白が綺麗な漫画だなっていうところにいきなりベタが来るからすごく綺麗っていうのと、結構五段の送り火って。このみんな知ってるけどなかなか現地でやっぱり見れない、うん、まあね、見たりとかしないんで、結構これなんか各々の五山の送り火の見方でいいなって思ったんですけど、テレビで見てたりとかさ、テレビで見ててライブ中継始まりましたみんな見るんだって俺思ったあ、でも私も見ないんですけど、やっぱり京都に住んでる友人に一緒に行こうよって言って行った時のなんか空気感みたいなのすごい思い出して、あ、すごいって思ったんですよね。でなんかここもうちょっと私泣いちゃうんですけど、このなんかあのここで蓬莱くんが思ってることが私的にはすごいなんか、うん、なんか人間っていいなってなってもいいないいなうってなってなんか泣いちゃうんで、あの読み上げられないし、まあコミックスで読んでくださいって感じなんですけど、個人的にここの見開きすごく、あ、五山の送り火の空気感だってなって、あのこの蒸し暑くて、でもなんかやっぱり京都ってそんなに高いビルとかがないから、あのこのやっぱり山の上にこの台って書かれてるのがだけがパッて出てるみたいなのが、うん、なんかあ本当に京都だみたいな感じ、うん、でなんかこれをなんか見てる人たちの中にこの蓬莱くんとこのパートナーの人みたいないろんな人がこれ見てるみたいなのが、うん、綺麗だなってなって今泣きそうなんですけど、うん、感じですね、うん、なんでこの見開きがすごい2巻一番お気に入りですね、うん、個人的には。はい、なんかでもそれめくったさ次の見開きとかって本当に白いんだよね、うん、あ、そうですね、本当にすごい対照的だよね、うん、もうここに黒を全部集めたみたいな、この一巻分のベタをみたいな感じで、でこの暗さが本当にこの時期の夏の京都の五山の送り火の時の暗さだなっていう感じがして、すごく綺麗だなって、なんか私も一回しか見に行ったことがなくて、でもなんかその時のなんかこととかも思い出して、なんか、あ、いい、再現度が高いってことですね。そうですね。でもう一巻丸々デザインしてここに黒をベタを集中させてるみたいな感じで美しいなって。確かに紙の方が綺麗に見えます、ね、そうですね、紙の方がなんかこう、なんて言ったんでしょう、全体感がすごくこの、なんて言ったんでしょう、紙の方、紙束の方が全体感が分かるし、余白とかすごい意識しながら、意識しながらっていうか無意識的に意識しながら読むんで、これが来た時のやっぱりめくった時のインパクト大きいなっていう気持ちになったんで、ここの見開きすごい好きですね私は。うん、まあ、やっぱね、さっきも言ったけど物としてもすごい素敵なんで、紙として持ってきたい、持ってたい感じはすごく抱かせる本かなって気がするんですね。そうですね、やっぱ京都の夏っていうのは暑い、もう暑いという言いますか、虫と言いますか、冬と夏は本当に厳しく、なんかこう関東の寒さと、うん、京都の寒さ全く別みたいな、そういうのもあった、ポケモンで言ったらなんか風タイプいるのか分かんないんですけど、関東風タイプなんですよちょっと全く分からないけど、話がもうトライアスロンになっちゃうんであれなんですけど、飛び散りまくって、あれ俺たちバスケやってたのに、なんか京都の話してたのに、なんか地形の話し始めて、あートライアスロンみたいな感じになっちゃうんですけど、まあ、だから関東の寒さって風ビュービュー吹いてるなみたいな寒さで、あります、ね、京都はなんか風1ミリも吹いてないのに、
あれ私今冷凍マグロにされてるみたいな、みたいな。しんとした寒さ。そう、本当に全くその通りで、あの、凍らされる系の寒さなんですよ。それ、氷で言うとどうなるの？あの、氷タイプと風タイプの違いみたいな感じ。風タイプちょっといなかったらすみませんなんですけど。伝わりました。だから、関東だと、暴風系の、暴風って言ったらいいんですかね、コート。あの、薄いけど。わかりますわかります。ウィンドブレーカー。ウィンドブレーカーが良くて、そのまま京都に行くと、投資するみたいな。マグロになってしまいますみたいな。もっとウールとか着ないとダメだよね、京都は。そう、あの、暖かさを保温するみたいな。風はそんなに吹かない地形なんで、やっぱり盆地で。なんで逆に夏になると、湿度が逃げないんですよ、外に。周りに。逃げないから暑いっていう、湿気マックスみたいな。だピーキーな土地ですね、すごい。そっかそっか。はい、なるほどね、まあ、その空気感みたいなものも体感できる、はい、まあそれはだから京都、まあ、もちろん行ったことあるけどそんなによく知らない人間としてはそんなに感じられないけどね、うん、でも身近な人としてはそういうところも感じられるっていうことで、うん、それは素晴らしいですね、うんですね、はい、そんなとこですか、うん、とりあえずは。そうですね、ちょっと逆に喋りすぎたので私からは一番良かったなと思ってるシーンを。ああ、はい、で、はい、そうですね、見てる人たち群衆の中にドレッドの人とかもいるしみたいな、結構西洋人っぽい方もいるし、おばあちゃんもいるしみたいな感じ、いっぱい人がいてみたいな、でスマホで撮ってる人もいるしとか、いろんな人がこれを一緒に見てるっていうことがすごくいいなっていうシーンですね、はい、はいはい、ありがとうございます。で、この作品はですね、全2巻でまあ完結ということになってるんですけど、もともと、ゲームを作り始めるみたいな、最後の方になんかそのタイムラインみたいなのあったよね。いついつ始めてみたいな、3度目の、正月を迎えてみたいな、その3度目の正月を迎える前にできるんだけど、結局だからどれぐらいでできたんだっけ？ 2 年半ぐらいとかだっけ？それぐらいで、当初やりたかった鬼の散歩っていう作品が完成して、でそれがどのようにあの受け入れられるかみたいなそういう話もあって、でその次ですね、さっきちょっと多田さんが言ってくれましたけど、あの新しい、ゲームですね、はい、みんな鍋奉行っていう、ね、ゲームがどんなゲームじゃ作られみたいな、そして、その後、みんなそれぞれの新しい生活も描かれるみたいなね、そういうところで綺麗に終わってる、とても美しい作品なんじゃないかなって思いますね。はい、割と、尺も短いっていうかね、手軽に読める作品だと思うんで、ぜひ読んでいただきたいなって思いますね。そうですね。うどん率もだいぶ高かったですね。これ一個最終回言っていいですか？どうぞどうぞ。私前回この鴨川、ここは鴨川ゲーム制作所っていつ出るんですかねみたいな話してて、私これ最終回で終わったらめっちゃ綺麗じゃないですかって言ったら、本当に最終回に出てきて気持ちいい。言ったやつだったし、あとようちゃんのやっぱりピシャーンが最終回にも出てきて、もうなんて美しい、もう俺が欲しかったやつみたいな、好きなだし、何がいいって、多分ようちゃん髪の毛の色、しれっと思った色変わってんなって思って、この気分のなんか私たちが見てない間も、ようちゃんは生きてて、多分どっかのタイミングでピシャーンってなって緑にしようってなったみたいなのもすげえわかるって思ったし、ちゃんと触れられてたのも、あ、だからピンクとなんか緑に変えたみたいな、その、もともとピンクの人に憧れて髪の毛の色染めたけど、また色変えてるみたいなのとかもあるし、ピシャーンもあるし、タイトル回収されて、もう気持ちよさの、なんか、みたいな。ああ、耐え立ってる。耐え立ってる。あの、スケラッコ界気持ちいい、みたいな。最高だ、みたいな。なんか、こんな多種多様な生き物が、みたいな。いっぱいいて、なんか、最高だ、みたいな。わあ、みたいな感じになりました、ね。っていうことだけ絶対言いたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。はい、失礼しました。めっちゃ素晴らしい作品なんでね、ぜひ読んでいただけたらと思います。うん、はい、ということで今回は、スケラッコさんのここは鴨川ゲーム制作所を取り上げました。次回は誰がどんな作品を取り上げてくれるんでしょうか。はい、次回は私、美咲が、パンが焦げても二人ならという作品で、書かれたのはタナ先生です。オレンジページから出ています。オレンジページ。意外なところが来ましたね。はい、次回はその作品を取り上げたいと思います。サンデー漫画クラブには YouTube のチャンネルもありまして、アフタートークやオフトークといった動画も配信しています。ぜひそちらもご覧ください。チャンネル登録、コメント、いいね、よろしくお願いします。ということで、今回のサンデー漫画クラブはこれでおしまいです。以上、原と、林と、田澤と、美咲と、
大阪人の江川でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございます。